こんばんは。先輩ジャパニーズカフェへようこそ。ゆるかにです。こんばんは、ニワトリです。今日もよろしくお願いします。今日はね、ちょっと重たいけれど避けて通れない話をしましょう。重たい話ですか？何でしょう？契約のトラブルです。買い物や勧誘で困ったことになる話。それ、周りでもよく聞きます。その前に前回の話覚えていますか？はい、文房具の話でしたよね。ペンや手帳の。そうそう、かゆいところに手が届くという言葉も出ましたね。あれから僕も一本いいペンを買いました。いいですね。今日はその買い物がこじれた時の話です。実は最近知り合いから相談を受けたんです。おう、どんな相談ですか？家に人が来てそのまま契約してしまったそうで。なるほど、それ実は毎年たくさん相談が来る方なんですよ。またというと、はい、手口には決まったパターンがあるんです。その知り合いは断りきれなかったと言っていました。断れないのは性格のせいではありません。そういう設計なんです。なんだか怖い言い方ですね。でも安心してください。日本には後から取り消せる制度があります。後から。それは心強いです。ただし期限や条件があります。知らないと使えません。知らないと使えない。それ一番もったいないやつですね。そうなんです。じゃあ今日は順番に整理していきましょう。まず大前提から確認しましょう。契約って何でしょう？紙にサインするものでしょうか？多くの人がそう思っています。でも実は違うんです。違う。じゃあ何なんですか？契約は申し込みと承諾が揃った瞬間に成立します。申し込みと承諾。はい、売りますと言われて買いますと答える、それだけです。口で言っただけでもですか？口約束でも原則として契約は成立します。それは思っていたよりずっと軽く始まって重く残る、そこが厄介なところです。軽く始まって重く残る。怖い言葉ですね。だから口に出す前に一度考える。これが最初の防御です。口に出す前に一度考える。メモしておきます。でも契約したものって普通はやめられませんよね。その通りです。契約には拘束力があります。拘束力。縛られる力ということですか？はい、守らないといけないという力です。気が変わったからでは通らない。原則としては通りません。約束が守られないと社会が回りませんから。それはわかります。お店側も困りますもんね。そうです。だから制度は例外として作られています。例外。誰でもいつでも使える魔法ではないと。その理解が大事です。使える場面が決まっているんです。じゃあその場面を覚えるのが今日の宿題ですね。はい、まずはどういう場面で人は契約してしまうのか。典型的なのはその場で決めさせる場面です。その場でせかされる感じですか？はい、今日だけ、今だけ、あなただけ、この3つが出たら要注意です。今日だけ、今だけ、あなただけ。覚えやすいでしょう。この3つは考える時間を奪う言葉です。確かに言われたら焦ります。焦らせるのが目的なんです。冷静な人には売りにくいので。なるほど。焦らせて判断力を下げる。そういうことです。だから返し方を一つ決めておくといいですよ。返し方、何と言えばいいですか？今日は決めません。それだけで十分です。今日は決めません。短くて言いやすいですね。長い説明はいりません。理由を言うとそこを崩されますから。理由を言わない。これも覚えておきます。そもそもなぜ家にまで来るんでしょうね。いい質問です。家の中は逃げ場がないからです。逃げ場がない。言われてみればそうですね。店なら出ればいい。でも家では相手が帰るまで終わりません。それはきついです。だから法律は家に来る売り方を特別に扱っているんです。特別に。守りが厚いということですか？はい、訪問販売と呼ばれて後から取り消せる対象になっています。訪問販売。名前も覚えやすいですね。電話でしつこく勧誘される場合も同じ扱いです。電話も、あれも断りにくいんですよね。断りにくい場面ほど制度で守られていると考えてください。断りにくいほど守られている。わかりやすい覚え方です。もう一つ始まり方に特徴があります。始まり方。無料、お試し、アンケート、このあたりから入るんです。それ心当たりがあります。街で声をかけられたことが。アンケートに答えるだけと言われて場所を移されるやつですね。まさにそれです。断りづらかったです。
移動した時点で相手のペースになります。確かに断るタイミングを逃しますね。だから目的を言わない誘いには乗らないのが原則です。目的を言わない誘い。これも合図ですね。はい。合図を3つ持っておくだけでかなり違いますよ。せかす。目的を隠す。それからうまい話をする。この3つです。契約するとき、書類はどうすればいいですか？必ずもらってください。これは本当に大事です。もらうだけでいいんですか？受け取った日が後で聞いてくるんです。受け取った日。日付がポイントということですか？はい。後から取り消せる期間はその日から数えます。なるほど。だから書類がないと数えようがない。その通りです。書類が来ない場合はそれ自体が問題です。渡さない業者もいるんですか？残念ながらいます。だからその場で確認して受け取ってください。受け取ったらどうすればいいですか？写真を撮って日付ごと残しておくと安心です。それなら僕にもすぐできます。簡単なことほど後で聞きます。支払い方法によって危なさは変わりますか？変わります。まず現金は渡したら戻すのが大変です。確かに記録も残りませんね。そこが大きいんです。誰にいくら払ったか証明しにくい。カードだと記録は残りますよね。残ります。明細に日付と金額と相手が出ますから。じゃあカードの方が安全ということですか？記録という点ではそうです。ただし別の落とし穴があります。落とし穴。なんでしょう？分割にすると月の負担が軽く見えるんです。月々3000円なら払えるかなみたいな。そこです。総額を必ず自分で計算してください。総額。月々かける回数ですね。はい。総額で見ると印象がまるで変わりますよ。月々の顔と総額の顔は別物なんですね。うまい言い方です。売る側は軽い顔を見せたがります。総額を聞くのは失礼じゃないですよね。全く失礼ではありません。むしろ当然の質問です。それからその場で名前や住所を書く前に一呼吸。書いてしまうとまずいんですか？書類の性質によります。申込書だとそれが申し込みになります。アンケートのつもりが申込書だった。実際にある話です。だから一番上の題名を読んでください。題名、契約書か、申込書か、アンケートか。はい、3秒で読めます。でもその3秒が効きます。3秒。誰でもできますね。それから印鑑やサインは最後の筆押しに使われがちです。押してしまったらもう終わりですか？終わりではありません。そこからが制度の出番です。そうか。押してからでも取り消せる場合がある。その通り。だから押してしまっても諦めないでください。諦めない。今日の裏テーマかもしれませんね。いい言葉です。制度は諦めない人のためにあります。諦めない人のためにある。心に残ります。そもそも上手な断り方があれば知りたいです。いくつかあります。まずは結構です。結構です。短いですね。短いのが大事なんです。長いと隙ができます。好き。どんな好きですか？お金がないといえば分割を勧められます。なるほど。理由を潰されるわけですね。そうです。忙しいといえば後日また来ますと返されます。確かに。理由は全部返し技があるんですね。だから理由を言わない。必要ありませんで終わりです。必要ありません。冷たく聞こえないでしょうか？冷たくて構いません。丁寧さとはっきりさは両立します。両立する。それは救われる考え方です。家に来た人にはお引き取りくださいという言い方もあります。お引き取りください。少し硬いですね。硬いから聞くんです。日常語より線が引けます。線を引く言葉、覚えておきます。断ったのにまた来る場合もありますよね。あります。それ断り損じゃないですか？いえ、断った事実には意味があります。意味？どういうことですか？契約しないといった相手にしつこく勧誘するのは禁じられています。禁じられている。法律でですか？はい、再勧誘の禁止と呼ばれています。再勧誘の禁止。初めて聞きました。知っている人は多くありません。でも知っていると強いです。とあったのにまた来た。それ自体が問題になる。その通りです。だからはっきり断った日をメモしてください。日付。またここでも日付ですね。今日は日付の日と言ってもいいくらいです。覚えました。困ったらまず日付。困ったらまず日付。いい標語ができましたね。
書類をもらったらどこを読めばいいですか？全部読むのが理想ですが、現実的には3箇所です。3箇所。ありがたいです。1つ目は金額、総額と月々の額の両方を見ます。さっきの2つの顔ですね。はい。2つ目は期間、いつからいつまでか。期間。自動で伸びるものもありますよね。よく気づきましたね。自動更新は必ず確認してください。自動更新。気づかないまま続くやつですね。そうです。3つ目は辞める時の条件です。辞めるとき。契約する前に辞める話を読む。変な感じがしますよね。でもそこが一番揉めるところです。揉めるところを先に読む。理にかなっています。金額、期間、辞める条件、この3つだけでいいです。金額、期間、辞める条件。声に出すと覚えますね。さて、ここまでは契約する前の話でした。はい。でも、してしまった後はどうすれば？そこからが本題です。日本には頭を冷やす期間があります。頭を冷やす期間。面白い言い方ですね。英語をそのまま使ってクーリングオフと呼ばれています。クーリングオフ。名前だけは聞いたことがあります。名前は有名です。でも中身を正しく知る人は少ないんです。確かにいつでも使えると思っていました。そこが最大の誤解です。使える取引が決まっています。決まっている。じゃあ、使えない買い物もある。あります。それを知らずに期限を過ぎる人が多いんです。期限。そこも大事なんですね。はい、取引ごとに日数が違います。ここから整理しましょう。お願いします。ここが今日の山場ですね。山場です。でも覚えるのは数字2つだけですよ。2つだけ。それなら僕にも覚えられそうです。まずクーリングオフとは何か、一言で言うと無条件の解除です。無条件。理由がいらないということですか？いりません。気が変わったからで通ります。さっき気が変わったでは通らないと言ってませんでした？よく聞いていますね。原則はその通りです。これは例外です。例外だから条件が細かい。そうです。それでも使えるなら最強の制度です。最強。どういう意味で最強なんですか？支払ったお金は返ってきます。違約金も請求されません。違約金なし。それはありがたいです。商品を返す送料も原則は事業者の負担です。こちらの持ち出しがない。手厚いですね。手厚いです。だからこそ期限が短く決められています。手厚い代わりに短い。バランスですね。そのバランスをこれから数字で見ていきましょう。一つ目の数字は8日です。8日。短いですね。短いです。家に来る訪問販売と電話での勧誘がこれにあたります。さっき出た断りにくい2つですね。その通りです。それからエステや語学教室のような契約も8日です。語学教室。これは僕らにも身近です。身近ですね。長く続くサービスは特別な扱いになっています。長く続くから途中で状況が変わりますもんね。そこを法律も見ています。それから家に買い取りに来る場合も8日です。買い取り。売る側ではなくこちらが売る場合ですか？はい、着物や貴金属を売ってくださいと来るあれです。聞いたことがあります。あれも守られているんですね。しかもその8日の間は品物を渡すのを断れます。渡すのを断れる。それは知らないと損ですね。渡してしまうと取り戻すのが本当に大変ですから。渡さない。8日は手元に置く。覚えました？2つ目の数字は20日です。20日。さっきより長いですね。長いです。理由があります。仕組みが複雑だからです。複雑。どんな取引ですか？人を紹介すると儲かるという形の販売です。ああ、友達を誘うと得をするみたいな。そうです。連鎖販売取引と呼ばれています。連鎖販売取引。長い名前ですね。長いですが覚える価値があります。被害が大きくなりやすいので。大きくなる。お金だけの問題じゃないからですか？その通りです。友人を誘う形なので人間関係も壊れます。それは重いですね。お金より高くつくかもしれません。だから期間も長めに取られています。20日あります。同じ形で内職や副業の話もありますよね。あります。仕事を紹介するから道具を買ってという方です。それも20日ですか？はい、同じ20日です。数字は2つだけと言ったでしょう。8日と20日。
確かに2つだけです。その日数はいつから数えるんですか？いい質問です。契約した日ではありません。違うんですか？書面を受け取った日から数えます。しかもその日が1日目です。受け取った日が1日目。翌日からではない。そこを間違える人が多いんです。1日ずれると命取りです。命取り。確かに期限ギリギリだと怖いです。だから受け取った日にすぐ印をつけてください。カレンダーに書くとかですね。はい。それから書面の中身が足りない場合もあります。足りない、書き漏れがあるということですか？そうです。決められた項目が書かれていない場合ですね。その場合はどうなるんですか？期間が始まらないという扱いになることがあります。始まらない。じゃあ過ぎたと思っても間に合う場合がある。あります。だから諦める前に相談してほしいんです。また出ました。諦めない。通知はどうやって出せばいいんですか？書面が基本です。はがきでも構いません。はがきでいいんですか？意外と手軽ですね。手軽です。今は電磁的記録でも認められています。電磁的記録。メールなどのことですか？はい、そう考えて構いません。形は広がっています。便利になりましたね。でも証拠はどう残しますか？そこが肝心です。出した内容と出した日を残してください。はがきなら写真を撮ってから出す。その通りです。郵便局には記録が残る送り方もあります。少しお金はかかりますが、安心を買う感じですね。いい表現です。数百円で大きな安心が買えます。文面は決まった書き方が必要ですか？難しい文章はいりません。契約を解除しますと書けば足ります。契約を解除します。これだけ。あとは契約した人、商品名とあなたの名前です。書ける気がしてきました。難しくないですね。ここで一つ大事な注意があります。注意。何でしょ全部の買い物にクーリングオフがあるわけではありません。う？そうでしたね。使える取引が決まっている。はい、まず自分から店に行って買ったものは対象外です。自分の意思で行っているからですか？その通りです。不意打ちではないので守る必要が薄いんです。不意打ちかどうか。わかりやすい線引きですね。それから使ってしまった化粧品などは対象から外れます。使ったら戻せないものということですね。はい、それから3000円未満の現金取引も外れます。少額の現金は対象外。細かく決まっているんですね。細かいです。乗用自動車も原則として外れています。車、あれだけ高いのに意外です。取引の性質が違うんですね。細かいところは必ず確認してください。つまり迷ったら聞く。そういうことです。聞く先は後半でお話ししますね。クーリングオフを出したらその後はどうなりますか？契約は初めからなかったことになります。初めからなかったこと。強い言い方ですね。強いです。だから払ったお金は全額返ってきます。全額。手数料を引かれたりしませんか？原則引かれません。損害賠償も請求されません。使ってしまった分はどうなりますか？すでに受けたサービスの分も原則は請求されません。それは思い切った制度ですね。思い切っています。不意打ちの取引を減らす狙いがあるんです。売る側にとっては厳しいですね。きちんとした会社なら困りません。手続きを知っていますから。むしろ嫌がる会社は要注意ということですか？いい読みです。手続きを妨げる行為はそれ自体が問題です。妨げられたらそこで引き下がらない。はい、むしろ記録を取って相談に進んでください。では期限を過ぎてしまった場合はどうですか？ここが今日一番伝えたいところです。1番、それは聞き逃せません。期限を過ぎても道が消えるわけではありません。別の道がある。あります。まず嘘を言われて契約した場合、嘘。例えばどんなものですか？必ず儲かる、絶対に治る、断定する言い方ですね。確かに断定されると信じてしまいます。そういう勧誘で結んだ契約は取り消せる仕組みが別にあります。別の仕組み。名前はあるんですか？消費者契約法という法律です。名前だけ覚えておいてください。消費者契約法。覚えます。こちらにも期限はあります。だから早いほど有利です。早いほど有利。動くなら今日ですね。その通りです。迷っている時間が一番もったいない。もう一つの道が中途解約です。中途解約。途中でやめるということですか？
はい、長く続くサービスには途中でやめる権利があります。さっきのエステや語学教室のような。その通りです。8日を過ぎていても契約期間の途中ならやめられます。理由はいりますか？いりません。いつでも理由を問わずやめられます。それは心強いです。お金は戻りますか？使っていない分は戻ります。ただし解約料はかかります。解約料高くつくとやめにくいですね。そこも法律が見ています。上限が決められているんです。上限取り放題ではない。はい、エクムごとにいくらまでと決まっています。だから言われた額を鵜呑みにしない。その姿勢が大事です。高すぎると感じたら確認してください。確認する先も後半で出てきますね。出てきます。楽しみにしていてください。訪問の中でも特に多い方があります。特に多い。どんな方ですか？点検に来ましたという入り方です。点検。それは断りにくいですね。断りにくいですよね。仕事で来たように見えますから。屋根とか水回りとか聞いたことがあります。はい、そして見てきましたと言って戻ってきます。その後悪い知らせが来るわけですね。来ます。このままだと危ないという話になります。危ないと言われたら直したくなります。自然な気持ちです。だからこの方はよく聞くんです。見に行っていないので本当かどうかわかりません。そこが弱点です。自分の家なのに確認できないんですね。写真を見せられることもありそうです。あります。でもそれがあなたの家かどうかもわかりません。確かに。じゃあどうすればいいですか？その場で頼まない。別の業者にも見てもらう。それだけです。2つ聞く。買い物の基本と同じですね。電気やガスの切り替えも勧誘が来ますよね。来ますね。今は自由に選べるので勧誘も増えました。選べるのはいいことですよね。いいことです。問題は伝え方の方にあります。伝え方。どういうことですか？今の会社のものですと聞こえる言い方をする場合があります。ああ、それは勘違いします。しますよね。だからまず社名を聞いてください。社名。それだけでいいですか？十分聞きます。名乗れない相手がそこで帰ります。名乗れない時点で答えが出ますね。出ます。それから料金が安くなる話も確認が必要です。本当に安くなるとは限らない。使い方によります。今の明細と比べないと分かりません。その場では比べられませんね。だから今日は決めません。ここでも同じ一言です。本当に万能ですね、この言葉。もう一つ断りにくい場面があります。まだありますか？知っている人から誘われる場合です。友達や職場の人ですね。はい、ここが一番難しいところかもしれません。断ると関係が悪くなりそうで。そこを気にしますよね。でも考えてみてください。はい。断ったくらいで壊れる関係なら契約しても壊れます。ああ、確かにそうですね。お金が絡むと関係はもっと難しくなりますから。断る方が関係を守ることになる。そういう見方もできます。それに相手も気づいていない場合が多い。誘っている人も騙されている。その場合があります。だから責めない断り方が効くんです。少し調べてみようよ。でしたね。よく覚えていますね。それが一番、角が立ちません。家族のことも気になります。特に年配の親のことが。大事な視点です。一人で家にいる時間が長いと狙われやすい。話し相手として来る場合もあると聞きました。あります。親切と勧誘の境目が見えにくくなるんですね。それは切ないですね。だから家族が気づけるようにしておくのが一番です。具体的にはどうすればいいですか？見慣れない箱や届く郵便が増えていないか、それだけでも違います。様子を見るという感じですね。はい、責めないことも大事です。責めると隠すようになります。隠されると期限も過ぎてしまう。そこが怖いところです。だから責めずに一緒に確認する。一緒に確認する。優しい言い方ですね。優しさが実は一番効く防御なんですよ。今日一番いい言葉かもしれません。ここまでを一度まとめておきましょうか。お願いします。頭を整理したいです。契約は口約束でも成立する。これが出発点でした。だから口に出す前に一度考える。はい、せかす、隠す、うますぎる。この3つが合図。そして書面は必ず受け取る。受け取った日から数えて8日が経つか。受け取った日が1日目でしたね。よく覚えていますね。そして通知は書面か電磁的記録で。交わした内容と日付を残す。完璧です。過ぎていても別の道がある。
嘘を言われた場合と中途解約ですね。よくできました。ここまでが前半です。後半は何の話ですか？画面の中の買い物です。今、相談が一番多い分野ですよ。画面の中、ネット通販ですね。その前に一つだけ確認させてください。はい、何でしょここまでの話、難しく感じませんでしたか？う。正直言葉は硬いです。でも意味は終えています。それで十分です。精度の言葉は硬いのが普通なんです。ないのが普通。少し安心しました。日本語を学ぶ人にとっては、ここが壁になりますよね。なります。役所の紙も同じ硬さですし、同じです。だから今日の言葉は他でも使えますよ。解除、撤回、承諾。確かにどこでも出てきますね。そうなんです。覚えると生活全体が少し楽になります。生活全体。それは大きな効果ですね。では後半に行きましょう。画面の中の買い物です。ではネットで買ったものの話をしましょう。一番よく使う買い方かもしれません。そうですね。まず驚く事実から言います。驚く事実。身構えます。ネット通販にクーリングオフはありません。一番使うのにないんですか？ありません。理由はさっきの線引きにあります。不意打ちかどうかですね。その通りです。自分で探して自分で押していますから。確かに誰にもせかされていません。そこが違うんです。だから別のルールが用意されています。別のルール。それは何ですか？返品特約というものです。ここが今日の要です。返品特約。初めて聞く言葉です。聞き慣れませんよね。でも画面のどこかに必ず書いてあります。返品特約とはどういう意味ですか？お店が決めた返品のルールのことです。お店が決める。じゃあお店によって違うんですね。違います。そして書いてあればそれが優先されます。優先。法律よりお店のルールが強い。そういう場面があるということですね。返品不可と書いてあったら、原則返せません。だから押す前に読むんです。押す前に読む。今日の標語が増えますね。いい標語ばかりでしょう。どこに書いてあるかも大事です。小さい字で下の方にありそうです。よくわかっていますね。商品ページの下と確認画面です。確認画面。最後に押す前の画面ですね。そこです。あの画面が今日の主役かもしれません。主役。急に大事に見えてきました。もし返品のルールが書いていなかったら、いい質問です。その場合は法律の出番です。書いていなければ守ってもらえる。はい。商品を受け取った日から数えて8日以内なら返せます。また8日。同じ数字ですね。覚えやすくて助かります。ただし一つ違いがあります。違い。何でしょ送料はこちらの負担になります。う？そこが違うんですね。クーリングオフとは逆です。逆です。だから大きな商品だと悩ましいところですね。確かに送料の方が高くつく場合もありそうです。あります。だから結局買う前の確認が一番安いんです。確認が一番安い。うまい言い方ですね。ただ返品不可と書いてあっても諦めない場合もあります。というと、届いたものが壊れている。頼んだものと違う。これは別の話です。なるほど。気が変わった場合とは違うんですね。さて、ここからが相談の一番多い方です。一番多い。身構えます。初回だけ安いお試し価格という広告です。見たことがあります。すごく安く出ていますよね。はい。ところが、それが定期購入になっている場合があります。定期購入。毎月届くやつですね。そうです。2回目からは通常の価格になります。初回だけ安くて、あとは普通。それは聞きますね。しかも、何回か買うまでやめられない条件がつく場合もあります。それは知らないと驚きますね。驚いた末に総額が思っていた何倍にもなる。また総額の話ですね。月々の顔と総額の顔。よく戻ってきましたね。同じ構造なんです。安く見せて長く縛る。そこを法律が問題にしてルールが強くなりました。強くなった。いつからですか？数年前からです。次でその中身を見ましょう。強くなったのは最後の確認画面のルールです。さっき主役と言っていた画面ですね。はい、あの画面に6つの項目を出すことが義務になりました。6つ。どんな項目ですか？
分量、価格、支払いの時期と方法、引き渡しの時期。分量。それは何回届くかも含みますか？含みます。定期なら回数や期間が分かるように出す必要があります。それが分かれば総額も計算できますね。その通りです。残りの2つが申し込みの期限と解除のことです。解除のこと。やめ方も出さないといけない。はい、辞める方法、辞める期限、費用がかかるかどうか。契約する前に辞める話を読む。前半でも言いましたね。画面でも紙でも同じなんですね。同じです。だから確認画面を30秒だけ見てください。30秒。それで総額が見えるなら安いです。もしその6つが出ていなかったら、そこが今日の一番の朗報です。取り消せる場合があります。取り消せる。ネット通販なのにですか？はい、表示が義務なので守られていなければ話が変わります。誤解させる書き方もダメですよね。ダメです。人を誤解させる表示も同じ扱いになります。初回だけ大きく書いて定期は小さくとか。まさにその方が問題にされました。だから諦めないでください。何回目の諦めないでしょうか？今日数えていませんがまだ足りないくらいです。それだけ大事ということですね。はい、それから辞めさせない行為も禁止されています。辞めさせない行為。例えばどんなものですか？電話しか受け付けず、その電話がつながらない、よくある形です。経験がある人多いと思います。多いです。その場合はつながらなかった記録を残してください。また記録ですね。今日の合言葉です。解約したいとき、いつ動けばいいですか？気づいた日です。これにつきます。気づいた日。でも次の発送まで間がありますよね。そこが罠です。締め切りは発送日ではありません。違うんですか？多くの場合、発送日の何日か前に締め切りが来ます。何日か前。それは見落としそうです。見落とす人が多いんです。だから気づいた日に動くのが確実です。気づいた日に動く。単純で覚えやすいです。それから辞める方法は契約ごとに違います。画面から押すだけのところもありますよね。あります。それが一番親切ですね。逆に電話だけのところは面倒です。面倒ですが、そこで諦めないでください。かけた記録を残します。かけた日時とつながらなかったこと。それで十分です。後で強い材料になります。記録の話をもう少し具体的にしましょうか。ぜひ何を残せばいいのか迷います。まず申し込んだ画面の写真です。スクリーンショットですね。はい、特に値段と回数が写っている部分が大事です。後から画面が変わることもありますからね。その通りです。証拠はその場でしか取れません。その場でしか取れない重い言葉ですね。次に届いたメールです。消さずに残しておいてください。注文の確認メールですね。すぐ消していました。多いですね。専用のフォルダを一つ作るといいですよ。買い物用のフォルダ。今日から作ります。それから電話したときは受付番号を聞いてください。受付番号。いえ、教えてくれますか？普通は教えてくれます。教えないところはそれも記録です。断られたことも記録になる。徹底していますね。支払いを止めることはできるんでしょうか？状況によります。まずカード会社に相談する道があります。相談すれば必ず止まりますか？必ずとは言えません。ここは正直にお伝えします。そうですよね。話が甘すぎると逆に怪しいです。いい感覚です。今日のテーマそのものですね。確かにうますぎる話には注意でした。はい、ただ事情を伝えておく価値は十分あります。伝えておくだけでも違います。それから口座からの引き落としの場合もありますね。その場合は銀行ですか？銀行にも相談できます。ただ契約自体は消えません。あ、そうか。払わないだけでは終わらない。そこが大事です。契約は解除して初めて終わります。払わないではなくやめる手続きをする。まとめが上手ですね。その順番を忘れないでください。ここで一つ例外の話をしておきます。例外。まだありますか？個人同士のやり取りです。フリマアプリなどですね。ああ、確かにあれもネットの買い物です。見た目は同じですが、相手が事業者とは限りません。普通の人が売っている場合ですね。はい、その場合、事業者向けのルールが当てはまらないことがあります。守りが薄くなるということですか？薄くなる場面があります。だから、やり取りは丁寧にしてください。
丁寧に、具体的にはどうすればいいですか？アプリの中でやり取りを完結させることです。外に出ない方がいいということですね。その通りです。外で直接やり取りすると記録が残りません。また記録ですね。今日で100回くらい聞きました。それだけ聞くということです。サブスクの話も気になります。定額で使い続けるサービスですね。今本当に多いです。気づくと毎月いくつも払っています。そこが盲点です。一つ一つは小さい額ですから。小さいから気にならない。はい、でも1年分にすると印象が変わります。また総額ですね。この番組総額が好きですね。総額で見ると判断が変わりますから。使っていないものもありそうです。半年に一度棚卸しをしてみてください。棚卸し。お店の言葉ですよね。元はそうです。何がいくつあるか数えるという意味です。自分の契約を数える。やったことがありません。ほとんどの人がそうです。だからやると必ず何か見つかります。見つけたらその日にやめる。気づいた日に動く。さっきと同じですね。ここまでで買い物の話は一区切りです。たくさん出ましたね。頭が少し疲れました。いいペースですよ。ここで一度深呼吸しましょうか。はい、少し肩の力が抜けました。後半はもう少し身近な話です。画面に届くメッセージの話。メッセージ。変なショートメールですか？それです。今一番多くの人が受け取っているものですね。僕も来ます。荷物が届きませんみたいなやつ。まさにそれです。あれはよくできています。よくできている。褒めているわけではないですよね。褒めてはいません。でもうまいのは事実です。うまいから引っかかるんですね。はい。引っかかるのは注意力の問題ではありません。それを聞いて少し救われます。ではその手口を一つずつ見ていきましょう。では荷物が届きませんという知らせから。あれ、本物と見分けがつきません。つきにくいですね。文面が短くて自然だからです。確かに変な日本語ではないです。昔は変でした。今はほとんど自然になっています。じゃあ日本語で見分けるのは難しい。難しいです。だから別の方法で見分けます。別の方法、教えてください。文面を読まないことです。読む前に開かない。読まない。潔いですね。嫌がしさが一番強いんです。読むと心が動いてしまいますから。確かに荷物と言われると心当たりを探します。そこが狙いです。誰でも何かは頼んでいますから。誰にでも当てはまる文にしてある。そうです。だから当たったのは偶然ではありません。では確認したいときはどうすればいいですか？とても簡単です。いつも使っているアプリを開いてください。メッセージの中のリンクではなく。はい、リンクからは絶対に入らない。ここが分かれ道です。分かれ道。踏むか踏まないか。その1回で全部が決まります。本当に荷物が来ていたらどうなりますか？アプリを開けば分かります。本物ならそこに出ています。出ていなければ偽物ということですね。そう考えて構いません。もう一つ便利な方法があります。何でしょよく使うサイトをあらかじめお気に入りに入れておくことです。う？お気に入りから入る。それなら偽物に行きません。行きません。検索して上に出たところも実は危ない時があります。検索も安全とは限らない。それは知りませんでした。もしうっかり開いてしまったら。落ち着いてください。開いただけならまだ道はあります。まだ大丈夫な場合がある。はい、危ないのはその先で2つのことをした時です。2つ。何と何ですか？1つは案内されたものを入れてしまうこと。アプリを入れるということですね。はい、再配達に必要ですと出るそうです。必要と言われたら入れてしまいそうです。自然な反応です。でもそこは踏みとどまってください。もう一つは何ですか？自分の情報を入力してしまうことです。名前や番号や暗証番号ですね。そうです。本物そっくりの画面が出るので疑いにくいんです。見た目では見分けられない。だから見分けようとしないことが大事なんです。もし入れてしまった場合はどうしますか？まず通信を止めます。機内モードにするのが早いです。機内モード。飛行機の時のあれですね。はい、それ以上の被害を一旦止められます。その後はどうすればいいですか？契約している携帯の会社と銀行やカード会社に連絡します。自分で全部やるのは大変そうです。大変です。だから一人でやらなくていいんです。誰かに手伝ってもらう。はい、家族でも職場の人でも構いません。
恥ずかしくて言えない人もいそうです。多いです。でも恥ずかしい話ではありません。よくできた仕掛けに当たっただけ。その通りです。黙っている時間の方がずっと高くつきます。黙っている時間が高くつく。刺さる言葉です。次は身に覚えのない請求の話です。急にお金を払えというメールが来るやつですね。そうです。未払いがありますという形が多いですね。心当たりがなくても少し不安になります。そこが狙いです。不安にさせて連絡させるのが目的です。連絡してはいけないんですね。しないでください。連絡した瞬間、相手はあなたを知ります。それまではただ送っているだけなんですね。そうです。何万件も送って返事を待っているだけです。返事をした人が次の相手になる。厳しい言い方ですが、その通りです。だから無視が一番強い。無視。何もしないのが正解というのは珍しいですね。珍しいですね。でもこの場面ではそうなんです。本物だったらと心配になりませんか？本物の請求は書面できます。そして内容が具体的です。具体的。契約の番号や日付が入っている。偽物には共通する言い回しがあります。言い回し。日本語の勉強になりますね。なりますよ。まず本日中に。本日中。急がせる言葉ですね。はい。次に法的措置に移ります。法的措置。硬くて怖い響きです。その硬さで信じさせるんです。役所っぽく見せる。確かに硬い日本語は本物っぽく見えます。そこは学習者にとって逆に難しいところですね。硬いから本物とは限らない。限りません。3つ目は電子マネーで支払ってください。コンビニで買うカードのことですか？そうです。番号を伝えるだけでお金が渡る仕組みですね。それを求められたらもう答えは決まりですね。決まりです。役所も会社もその払い方は求めません。本日中法的措置、電子マネー。3点セットですね。画面が急に赤くなる方も知っておいてください。赤く。何か出るんですか？警告が出て音が鳴ります。しかも消えません。音まで。それは焦りますね。焦らせるのが目的です。今日の話、ずっと同じ構造でしょう。確かに。せかして考えさせない。はい。そして画面に電話番号が出ます。そこに電話するとどうなりますか？直してあげますと言われてお金を求められます。直す必要なんて本当はないんですよね。ありません。壊れてもいません。音と色で驚かせているだけです。その場合はどうすればいいですか？画面を閉じてください。それでも消えなければ電源を切ります。電源を切る。それだけでいいんですか？多くの場合それで済みます。電話番号にはかけないでください。かけない。今日はしないことばかり覚えますね。そう考えると防ぐのは意外と簡単ですね。そうなんです。難しい知識はいりません。押さない、入れない、かけない。見事なまとめです。それだけでほとんど防げます。でも被害に遭う人は減らないんですよね。やりにくいですね。理由は知識の問題ではないからです。知識ではない。じゃあ何ですか？状況です。疲れている時、急いでいる時に来ます。確かに。夜中に見ると判断が鈍ります。そこです。だから決め事を先に作っておくんです。決め事。押さない、入れない、かけない。はい。疲れていても決め事が働きます。考えなくていいからですね。その通りです。判断しない仕組みが一番強いんです。ではもう一つの方に行きましょう。儲け話です。簡単に稼げますというやつですね。はい。今は画面の中から声がかかります。知らない人から急にメッセージが来ることがあります。ありますね。しかもいきなりお金の話はしません。しないんですか？てっきりすぐ誘われるのかと。先に仲良くなります。何週間もかけるんです。何週間も手間をかけるんですね。かけます。だからその過去の話を信じてしまうんです。信頼を作ってから誘う。順番が逆なんですね。普通は話が先で信頼が後です。その順番の違いが合図になりますね。いい気づきです。長く仲良くしてからお金の話が出る。その時点で一度止まる。止まってください。そして誰かに話してください。でも断りにくくないですか？仲良くなった後だと。非常に断りにくいです。そこも計算されています。情が入ってしまうんですね。
参ります。だから人ではなく話の中身を見てください。中身。どこを見ればいいですか？損をする可能性の説明があるかどうかです。損の話。確かに、うまい話には出てきません。出てこないんです。増える話しかしない。でも、本当の投資には損もありますよね。必ずあります。だから真面目な人ほど損の説明をします。損の説明をする人の方が信用できる。そういうことです。逆に見えますが、そこが見分け方です。面白いですね。安心させる人ほど危ない。そうなんです。日本にはそれを言い表す言葉がありますよ。言葉、なんでしょうまい話には裏があると言います。う。うまい話には裏がある。はい、うまい話というのは都合のいい話のことです。食べ物のうまいとは違うんですね。違います。ここでは条件が良すぎるという意味です。そして裏があるんですね。裏が見えていない部分のことです。見えていない部分。損の説明。まさにそれですね。よくつながりましたね。今日の話は全部この一言に入ります。全部。せかす話も、初回だけ安い話も。そうです。良すぎる条件には必ず見えない部分があります。使い方も知りたいです。会話でどう言いますか？友達がうまい話を持ってきた時にこう返します。うまい話には裏があるって言うし、少し調べてみようよ。優しい断り方ですね。相手を責めていません。そこが大事です。相手も騙されている場合がありますから。誰かに話すと止まるものでしょうか？止まります。声に出すと自分でも気づくんです。話しているうちにあれと思う。そのあれが命綱です。一人だと出てきません。一人だと頭の中で完結してしまいますね。はい。しかも都合のいい方に結論が寄ります。だから話す相手を決めておくといいんですね。いい提案です。この人に必ず話すと決めておく。家族でも友達でも。誰でも構いません。専門家である必要もありません。詳しくなくてもいいんですか？いりません。聞いてもらうだけで判断が戻りますから。聞いてもらうだけで戻る。心強いです。そしてもっと確かな相談先もあります。確かな相談先。それが後半の話ですね。では困った時にどこへ行くか、ここが結論です。待っていました。一番知りたいところです。日本には消費生活センターという相談窓口があります。消費生活センター。名前が長いですね。長いです。でも覚えなくて大丈夫です。覚えなくていい。どういうことですか？番号を3つ覚えるだけでいいんです。3つ。短いですね。188です。局番入りません。188。覚え方はありますか？あります。いややと読みます。いやや。関西の言葉ですね。嫌だという。その通りです。困った気持ちがそのまま番号になっています。うまくできていますね。これなら忘れません。忘れないでください。今日一番持ち帰ってほしい3文字です。かけるとどこにつながるんですか？住んでいる場所の近くの窓口に案内されます。全国どこからでも同じ番号で。はい。だから引っ越しても番号は変わりません。それは助かります。誰が話を聞いてくれるんですか？相談員という専門の人です。同じような相談を毎日受けています。毎日。じゃあ僕の話も珍しくないんですね。全く珍しくありません。むしろよくある話です。それを聞くと電話しやすくなります。そう思ってほしいんです。恥ずかしがる必要は全くありません。料金はかかりますか？相談自体にお金はかかりません。通話料はかかります。通話料だけ。それなら気軽にかけられます。はい。迷ったら契約する前でもかけていいんですよ。前でもいいんですか？いいんです。むしろその方がずっと簡単に済みます。相談するとき何を用意すればいいですか3つです。契約の紙、払った記録、やり取りの記録。契約の紙。ない場合はどうしますか？なくても相談できます。ないこと自体が大事な情報です。渡されなかったという事実ですね。その通りです。それだけで話が大きく変わる場合があります。払った記録は明細でいいですか？十分です。銀行の記録でもカードの明細でも構いません。現金だとそこが弱くなりますね。弱くなります。だから領収書は必ずもらってください。領収書。もらうとき何と言えばいいですか？リード収書をお願いします。それだけで通じます。
領収書をお願いします。丁寧で使いやすいですね。はい、買い物のたびに使える一言です。3つ目のやり取りの記録が一番効きます。メールや画面の写真ですね。はい、そして簡単なメモも作ってください。メモ。何を書けばいいですか？日付とその日に何があったか1項ずつで十分です。1号ずつ。それなら書けます。例えば4月1日電話なきた、4月2日契約した。時間の順に並べるんですね。そうです。これを時系列と言います。相談の現場で必ず聞かれます。時系列。仕事でも使う言葉ですね。使いますね。日本語としても覚える価値があります。でも後から思い出して書けるでしょうか？だからその日のうちに1項書くんです。1分もかかりません。1分。今日の話。簡単なことばかりですね。簡単だから続きます。難しい対策は続きませんから。言葉に自信がない場合はどうでしょう？大事な質問ですね。この番組を見ている人には切実です。電話は特に緊張します。わかります。顔が見えない分難しいですよね。何かコツはありますか？まずゆっくり話してくださいとお願いすることです。ゆっくり話してください。これは言えます。それだけで相手の話し方が変わります。言わないと普通の速さのままですもんね。そうです。それから通訳を頼めるか聞いてみてください。頼めるんですか？窓口によります。用意できる場合があるので、まず聞くのが早いです。まず聞く。これも今日の方ですね。はい。そして日本語が得意な人に付き添ってもらう手もあります。一人で行かなくていい。それは心強いです。電話が苦手なら書いて持っていく方法もあります。紙に書いて。それはいいですね。はい。日付と起きたことと困っていること。3つだけでいいんですか？十分です。書いてあれば話さなくても伝わります。話さなくても伝わる。緊張が減りますね。減ります。それに書くと自分の頭も整理されます。確かに。話しながらだと順番がぐちゃぐちゃになります。誰でもそうです。だから紙は自分のためでもあるんです。自分のための紙。いい言い方ですね。それから窓口は消費生活センターだけではありません。他にもあるんですか？騙し取られたと分かっている場合は警察にも相談できます。警察。いきなり言っていいものでしょうか？構いません。緊急でない相談用の番号もありますよ。使い分けができるんですね。警察と消費生活センター、どう使い分けますか？ざっくり言うと契約の話か騙し取られた話かです。契約ならセンター。はい、解約したい、返金してほしいという相談ですね。騙し取られた場合は警察。そうです。偽のメッセージや架空の請求がこちらですね。でも境目がわからない時もありそうです。ありますね。その時はどちらに聞いても構いません。たらい回しにされませんか？そこは心配しないでください。適した窓口を教えてくれます。とにかくどこかにつながれば前に進む。その通りです。それからお金の流れも同時に止めます。銀行やカード会社ですね。はい、窓口に相談しながら支払いの方も連絡しておく。2つ同時に動く。忘れそうなのでメモします。メモいいですね。今日はメモの回でもあります。それからこれは家族と共有してほしい話です。共有。番号のことですか？はい、188を家の見えるところに書いておくといいです。冷蔵庫に貼るとかですね。それが一番効きます。困る人は大抵急に困りますから。急に困ると探す余裕がない。そうなんです。目に入るところにあればそれだけで違います。子供にも教えた方がいいですか？教えてください。今は若い人の相談も多いんです。画面の中の買い物は年齢に関係ありませんもんね。関係ありません。むしろ慣れている人ほど早く押します。慣れているから危ない。逆説的ですね。今日は逆説が多い回でしたね。確かに安心させる人ほど危ないもそうでした。そこを覚えておくと判断が一段深くなりますよ。では契約する前のチェックを3つにまとめましょう。3つ。ありがたいです。1つ目、せかされていないか。今日だけ、今だけ、あなただけ。よく覚えていますね。2つ目、総額はいくらか。月々ではなく総額。そうです。3つ目、辞めるときどうなるか。契約する前に辞める話を読む。完璧です。この3つをその場で自分に聞いてください。自分に聞く。相手に聞くのではなく。はい。
相手が答えを用意していますから。確かに。聞いてもいい答えが返ってくるだけですね。そこです。だから最後は自分に聞く。3つとも1分で終わりますね。1分で大きな買い物が守れます。安いものです。断る言葉ももう一度おさらいしたいです。いいですね。まず結構です。結構です。次に必要ありません。必要ありません。そして今日は決めません。今日は決めません。最後に家に来た人にはお引き取りください。お引き取りください。少し勇気がいりますね。いりますね。でも丁寧な日本語です。失礼ではありません。丁寧なのに強い。日本語らしいですね。いいところに気づきました。日本語は丁寧なまま断れます。それがわかると断るのが怖くなくなります。その通りです。今日一番の収穫かもしれませんね。今日出てきた言葉、実は全部つながっています。つながっている。どういうことですか？解除、撤回、承諾、勧誘、証拠。全部手続きの言葉です。確かに。役所でも会社でも見ますね。見ます。だから今日の勉強は買い物だけで終わりません。他の場面でも聞く。聞きます。契約という言葉が読めるだけで生活が変わります。読めないと選ぶこともできませんもんね。その通りです。言葉は選ぶ力そのものですね。選ぶ力。いい言い方です。だから皆さんが今している勉強は防具でもあるんです。防具。守る道具ですね。はい。今日の言葉はそのまま自分を守ってくれます。そう聞くと覚える気になりますね。では今日の話を一つの言葉にまとめましょうか。さっきの言葉ですね。はい。せかす話も初回だけ安い話も簡単に稼げる話も全部条件が良すぎました。そして見えない部分がありました。だからあの言葉が効くんですね。聞きます。では次で詳しく見ていきましょう。では今日のキーフレーズを整理してみましょう。うまい話には裏がある。うまい話には裏がある。うまい話は条件が良すぎる話のことです。裏は見せられていない部分のことです。もう一度ゆっくり言ってもらえますか？うまい話には裏がある。ありがとうございます。使う場面も知りたいです。例えば友達が投資に誘ってきたとき、うまい話には裏があるって言うから少し調べてみようよ。断っていないのに止められていますね。そこがこの言葉のいいところです。相手を否定していません。もう一つ、自分に言い聞かせるときにも使えます。うますぎるな。うまい話には裏があるって言うし、やめておこう。自分を止める言葉にもなる。便利ですね。はい、覚えやすくてどこでも使えます。では皆さんも一緒に言ってみましょう。私の後に続けてください。いきますよ。3、2、1。うまい話には裏がある。言えましたか？もう一度どうぞ。うまい話には裏がある。今日は契約と消費者トラブルの話をしました。長い時間でしたが、あっという間でした。覚えて帰ってほしいのが3つの数字だけです。8日、20日、そして1、8、8。完璧です。困ったら一人で抱えないでください。話すだけで道が見えることがありますからね。その通りです。今日も最後までありがとうございました。ありがとうございました。またゆっくりお話ししましょう。